こんにちは、ハイブリッドパオンです。なんだかんだ随分と使ってなかった気がするらせんパオン。引くタイミングではゴミになるからね。でも序盤に1枚でも引ければ話は変わってくる。やってることはスケルトンレーダーと同じだからね。なんなら自分のフォロワーも参照するから格上まである。スケルトンレーダーも最初はおもちゃだったから巨像もそろそろ化けるかもしれない。ああ、でもパオンは失踪できるわけじゃないからあれか。ピエンだね。じゃあ代わりに失踪するフォロワーを用意したらいいじゃない。そうだよ、シャイニングバルキリーだよ。一応コンボ的なシナジーはあるしね。前にコメントで教えてもらったコンボになるんだけど、シャイニングバルキリー進化と合風でワンパンできるんだよね。でも時代は令和の宝箱機。守護も受けりゃ殺意も高い。合風を3枚使った状態で手札にさらに合風3枚はなかなかに難しいね。いつか隙を見てコツコツ決めれらるように頑張るよ。で、俺が生まれたってわけ。シャイニングバルキリーの進化で進化フェアリーも出るし。手札に盤面3点フェアリーも加えられる。もう盤面なんて突破できないレベルでパオンだよ。そんで最終的に巨像でおまけの打点で勝つって感じ。リークマンがいればカシムも怖くないし、ギリギリ今の環境でも戦えるはず。あとはどうせアルバハエルフだと思われるから気をつけるよね。私もちょっと前にアルバハエルフだと思ってたら巨像にぶちのめされたよ。騙されたよね。ああ、こういうことを普段やってるんだなって。その時再確認した瞬間でもあった。ごめんね。でもそれがランクマだからさ。レイジも非公開スタートだしちょうどいいでしょ。JCG? そっちは非公開かどうか知らないけどね。ていうかこの前 JCG の通知見て初めて知ったんだけどさ。あれって賞金出るんだね。優勝で5万円だっけ?結構な頻度で開催されてるっぽいし。大盤振る舞いだよね。何回くらい勝てば決勝までいけるか知らないけどさ。プレイングが必須になってきた今ならバウンティハンターも出てきそうだよね。私もバウンティハンター目指そうかな。交通費だけが飛びそうだけどね。でも診断リリースして初めての JCG ならワンチャンあるんじゃない。デッキの完成度も末期と比べれば低いだろうし。まだ見たことないぞって構築で挑めばわからん殺しも可能に思える。要するに妄想するだけってことだよ。そういうちょっとした妄想の瞬間が一番楽しいんだよ。デッキ作りもそう。あれ、なんかこれいけるんじゃないか?そう思った瞬間が一番楽しい。このデッキも巨像とバルキリーいいじゃんって思った瞬間が一番だった。相手の盤面破壊してから失踪できるやんてね。なんならバルキリー進化すれば巨像で死なないじゃんとも思った。そこがブリリアントとの差だよね。正直ブリリアントの方が強いとは思ってるし、合風とのシナジーは上だと思ってるけど、後出し巨像失踪ができるという部分の差は大きい。霊まで下がったら関係ないけど、あと一回進化してから失踪したい時とかね。レーダーだったらあるあるでしょ。それと一緒だよ。ケルヌンスージーがシャイニングバルキリーで、レーダーが巨像、ルナがピアシーで、あとはなんやかんや同じだよ。ネクロマンス消費がない分プレイ回数があるってだけ。なんかそう思えば強く思えてくるでしょ。それにこの圧倒的な盤面を見てごらんなさいよ。処理したのにもかかわらず体力回復ですよ。おっさん、ぶっ壊れだよね。リリース当初はアリアの構築が完成されすぎてたせいで空気だったけど、今じゃ一番強いまであるよね。どのエルフ軸でも採用されるんじゃない?少なくとも私はこいつ向きのエルフ構築は考えられないね。それくらいパワカ、オルトロスもそんな感じのパワカだって予想してたんだけど、想像以上に空気だし、外れたね。別に弱いってわけじゃないんだけどね。スーパーラカンドーラ君が追加されたら突っ飛ばける。盤面3点じゃなくて顔面に3点飛ばすの待ちだよ。それでバイスソウルハンター君とセットで6点になるからさ。やっとシャドバ基準を満たせるはず。まあそれでも最低ラインレベル。20点出せないとシャドバとしては弱い。なんならもう20点じゃ足りない段階まで来てる。ハピブタとマスターコック進化を想定するなら30点は欲しい。ユッチまでギリギリだね。じゃあ今はデフレ環境だったってことなの?気がつかなかったね。てっきりアニバーサリーでインフレしてたと思ってたよ。考えが浅かったね。最近はそれなりにシャドバに詳しくなった気でいたけど、勘違いだったよ。もっと勉強しないとね。でも勉強したらこんな色々とデッキなんて作れなくなる。
知らないままでいるからこそ作れるデッキというものもあるんだよ。作れるというか投稿できるって言った方が正しいかもしれない。人によるのかもしれないけどね。少なくとも私はそうして話し、そんなこんなで対戦もそろそろ終わりが近づいてまいりました。あと1枚豪風が来れば疾走が付与されるけど待てません。デコイもおっつつ突然のリーサルを狙ってます。リークマンのおかげで盤面で当たるしかないし、タイミング的には良かったはず。うまいことデコイにもかかったしね。でもこれ最大何点出るんだろうね。案外20点出たりしたのかな。恐る恐る順番に打点カードからプレイしたからわからなかったけど、バウンスを使えばいけたかもしれないね。なんならもっと前にリーサルがあったかもしれない。そう、全部疑うべきなんだよ。ということでリーサルです。ちなみにデッキ派こんな感じ。意外とドロスは入ってるんだよ。あとは巨像を放つタイミングを待って一気にパオンするだけ。簡単でしょ。豪風は使い回して疾走化したらもう最強だし、シャイニングバルキリーをブリリアントにすれば別に疾走前でもいい。やっぱ伝説よりもブリリアント派です。デザインはシャイニングバルキリーの方が好きだけどね。そんな感じで動画は終わります。ご視聴ありがとうございました。